やったかな。もうちょっと降りやすい。おっと滑るな。
飲んだことある？このバカって開くやつ。ない。この芋焼酎のさ、こだわりが意外とうまいね。ん？おるな。
た来たちっちゃちっちゃうわちっちゃいなちっちゃいや一瞬でかいかと思ったけど小さかった。